AniSupreme. 美味しいですわ。このスープも実に味わい深い。向こう田さん、向こう田さん、おかわりある？ずるい、あたいも。もし余っていたら。あっ、あたい、こんなうまい肉初めて。ツルツルしていて面白い。味が濃厚になった。あっさりしていてふっくらと柔らかい。見たことないんだね。なんと柔らかい肉なのだ。俺はこれで。淡白な味わいからコリッサクッとした食感のものにくにゅくにゅと面白い。菜のシャキシャキした食感もいいよな。
大空の下で食べるカツサンドはいいね。ほんとだ、シュワシュワしてる。甘くて美味しいの。うまい。シュイはオークさん。なんだこれは。柔らかい肉と甘じょっぱい汁を吸った白い。この酸っぱしょっぱいの、お肉の後に食べると美味しいね。汁もうまい。お肉に味が染みてて美味しい。次も何が食えるのか楽しみだ。 Thank you for tuning in. If you enjoyed the content, why not subscribe to our YouTube channel? Hit the subscribe button and bell icon to stay updated for our latest videos. See you again soon.